アブドゥッラー・ビン・ウマルは、次のように伝えている。アッターの死と、彼に平安と祝福あれの存命中、男女は一緒に身を清めていた。サヒーフ・アルブハーリー193。まず、ハディースの説明です。イスラームは女性を尊重し、イスラーム以前の時代のように軽蔑の対象として扱うことはありませんでした。男女が共有する事柄は認められていましたが、男女間の交流に関する確立された原則は維持されていました。このハディースの中で、イブン・ウマル、アッターの慈悲がありますようには、預言者、彼に平安と祝福あれの時代には男女が一緒に沐浴を行っていたと伝えています。つまり、イブン・マージャの他の伝承にも記されているように、全員が同じ容器で沐浴を行っていたということです。これは、そのような行為が当時一般的であり、預言者、彼に平安と祝福あれがそれを非難したり変更したりしなかったことを意味します。彼はこれを証拠として用いました。彼らはみんな、女性は余った水を男性のために、男性は女性のために使うべきだと信じていました。もし禁じられていたなら、彼らはそんなことはしなかったでしょうし、預言者、アッターの祝福と平安あれもそうすることを禁じたはずです。預言者、アッターの祝福と平安あれとアイシャ、アッターの慈悲あれは、性的な不浄ジャナバの後、同じ容器で清めの儀式を行ったことが証明されており、また、マイムナー、マハー、ムハーンにも同様の儀式を行ったことが証明されています。イブン・ウマル・アッターの祝福と平安あれが伝えるように、彼らが集まって清めを行う意味は、男性が清めを行ってから立ち去り、その後女性が来て清めを行うことでした。第2に、ハディースを理解する上で重要な点があります。ハディースは、男女が同時に沐浴のために集まるとは述べていません。むしろ、沐浴場所と沐浴に用いる水は一つの場所と一つの水であると説明しています。男性が沐浴を終えると、女性がやってきます。これはマーリキー派のサフヌンの見解です。イブン・ウマルがこの点を指摘したのは、たとえ手を浸した状態でも、交代で沐浴をしても容器は汚れず、女性が沐浴をしても水は汚染されないことを示すためでした。あるいは、ハディースにおける女性という言葉が妻とマフラムを指しているという見解もある。これはワリー・アルディーン・アル・イラキ、アッターの慈悲あれの見解である。彼はこう述べている。イブン・ウマルはハディースの中で男女両方の沐浴について述べているが、これは男性とヒマフラムの女性との行為を指しているのではないことは疑いようがない。むしろ、彼は妻、あるいは沐浴場所を見ることが許されている女性を指していた。そのため、アルブハーリーはそれを、妻と行う男性の沐浴に関する章と題した。最初の解釈を取るにせよ、2番目の解釈を取るにせよ、このハディースは、女性がヒマフラムの男性の前で腕、足、頭を覆うことを許すようになったという意味ではない。これは、シャリーアとその規定を知る者なら誰も言わないであろう。学者たちは、これらの部位をヒマフラムの男性にさらすことは禁じられています。純粋なシャリーア法は、そのすべての規定において、女性が一般的に、そして特に礼拝という最も崇高な形態において、男性から遠ざけ、応用するよう求めることは不可能です。シャリーア法は、女性に自宅で礼拝を行うことを促し、最前列から離れるよう促し、モスクに入るための特別な扉を指定し、イマームの挨拶の後、モスクから急いで退出するよう促し、さらに、沐浴中にヒマフラムの男性の前で足、頭を覆うことを許可しています。したがって、男女が沐浴のために一か所に集まると、男性が沐浴中に女性の陰部の一部を見てしまう可能性があります。ウマル・イブン・アルハッタブ、神のご加護がありますようには、男女を同時に一か所に集めて沐浴させるものを罰しました。彼は、男性用と女性用の特別な場所を設けるよう命じました。アブー・サラマ・アルハビービーはこう語った。私はウマル・イブン・アルハッタブが、男女が一緒に身を清めている池にやってくるのを見た。彼は彼らを鞭で打ち、池の所有者にこう言った。男用の池と女用の池を作れ。